平成25年9月21日、平成25年度の第5回、知事と一緒に生き生きトークを、総社市のキビジアリーナで開催しました。今回は、中学生のトップチームを県外から招待し、岡山県選抜チームとの強化試合などを行う、チャレンジザトップハンドボール競技の会場である、キビジアリーナに知事が赴き、ハンドボール岡山県中学生選抜チームの選手と監督、また、今回招待した沖縄県と京都府のチームの監督合わせて、10人と羽ばたけ未来のトップアスリートをテーマに、意見交換を行いました。冒頭の挨拶で、知事は、県のスポーツ振興について、まあ、いろんな応援の仕方があって、せっかくなら、こうちゃんと、ね、皆さんにとって役に立つ応援の仕方をしたいなと思って、ちょっとそのヒントをいただきにやってきました。と述べ、意見交換が始まりました。選抜チームの選手からは、勉強との両立の難しさや、キャプテンとしてチームをまとめる悩みなど、中学生の等身大の意見があり、指導者の方からは、今回のような県外の強豪チームを招いての大会は、選手や指導者への刺激となり、有意義である、とか、公共施設に空調の整備を行うことで、トップレベルの試合観戦機会が増え、スポーツ全体の底上げにつながるのではないか、といった意見が出され、知事は、予算との関係もあるが、もっと、専門の指導者が身近にいる環境づくりが必要と考えている。スポーツ振興についての考えを述べました。この日は、参加者全員で、記念撮影の後、知事は、続いて行われた、女子の岡山県選抜チーム対京都府選抜チームの強化試合のウォーミングアップに参加し、選手たちと共に汗を流した後、この試合を観戦し、3年後に岡山で開催されるインターハイを目指す選手たちの、日頃の練習の成果を見届けました。Thank you.